死戦に送ってやるよ。私の情熱が今燃え尽きろ。心に輝きを。おいおい待って、新鮮なもうバックバクだぞ。新鮮な経験にも色づくぜ。持病ならなおさら出てはいけないんだよ。冗談なんだよ。じゃあ言ってみたらどうなんだよ。彼女はなぜあのようなことを。勇気と本質が問われるから